はい、どうも、不明だよです。今回ですけども、5月スターウォーズ。はい。で、復活しそうな共通もね、やっていくシリーズやっていきたいと思います。はい。これも第4弾ぐらいかな。はい。ということで、まあ、新ツム情報来まして、めちゃくちゃ暑そうだっていうのは分かってると思うんですけど、まあね、それ以外にもセレボとかで復活しそうな共通っているんで、まあそちらをね、紹介していくやつです。で、今回使用するツムは、マスタールーク、こちらを使っていきたいと思います。まあ、このツムね、マジで強いっす。はい。まあスコア、コインともにかなり優秀です。はい。まあそんなツムをね、今回使っていくんですけども、ジャイロを使うと初期数伸びるんで、まあで、扱いこなせる方はジャイロを使った方がいいです。まあジャイロを使わなくても5、4のみで、まんまいけたりもするんですけど、はい。一発撮り2連続プレイリアルなやつお見せしていきましょう。で、まあ性能的にはね、どうだろうな、まあ、タイムボムーンとかあると思うんですけど、まあ平均8000ぐらいは自分が使って稼げるのかなと思います。で、今31消去なんだけど、31消去はダメ、今もダメ。ちなみにこのツム久しぶりに使うんですけど、あ、これでまあギリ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 っす。はい、はい、早く振りすぎて終わってますみたいな。やばいな。あ、でもまだ55秒ならダメだ。皆さんジャイロがまだコツつかめておりません。あー、よしよし、今ぐらいを毎回消去できるとマジで強いっす。あ、いいね。ちょっと早いか。でも37か。大詰まりなんで。ちょっと早いっすね。これは使わないでおいて。いいんじゃないですか。でも、あれ、タイムオムがすげえ出てるのかな。普通にまんまいペースいってるんだけど、あれ、俺タイムアイテムとか使ってないよな。あ、いい、いいね。いや、ボム邪魔だな。作っちゃいけんかったかな。いいんちゃいまんかな。いいちゃいまんかな。繰り越し、よしよし。ループしたいね、これ。ループしたいけど、フィーバーにちゃんと、あ、あんまいけそうじゃない、これ。久しぶりなのにやるやん、俺俺やるやん。奇跡的に、奇跡のプレイかもしれない。でも慣れると本当に1万枚とか平均いけちゃいそうっすけどね、このツム。ただ手首いかれるっすけど。いやー、ちょっとミスったか。繰り越し。うわー、26とかもうクソ雑魚プレイやないかい。やってもうた。うおー、40ショック、やば今のはガチやば。いいね。あー、早すぎて。ダメだ、安定してない全く安定してない、全く安定してないんだけど、
まんまギリいけるんちゃいますのこれ。よし、ちょっと早すぎだな。やばい、これもうワンフィーバーいけれればいけると思うんですけど、タイムが出ねえとまんま厳しいっすね。嘘じゃん嘘じゃん、最後の最後下りすぎだろいや、まんまいチャンス逃した。もうちょっと、まあ、分かった。2プレイ目頑張ろう、2プレイ目。まあ、茶色も消去数安定しなかったからな。うわ、やってもうた。完全にやってもうた。いや、どうせやったらまんま行きたかったっすね。まあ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 。行きましょう。次行きましょう。集中集中。消去数安定させたいね。ちょっとね、やっぱね、まあ普段使わないんで、やっぱり。なかなか不慣れな感じではございますが、蹴り越し。いやでもさっきのが全然ペース的にはいいっすね。うい、消去数は惜しい。あとはできるだけスキルゲージを繰り越しして、で斜め消去を安定させる。これ大事。あー、使わない方が良かったな。これいいね。繰り越し、いやー、どうだ、今の使わない方が良かったかな。よし、やばいな、万枚どころか、まあ多分平均であろう8000枚もちょっと厳しいかもしれないね。あ、マジか。いや、ちょっと待って、8000は最低いきたい。よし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 、タイムボム出ろ。おいいね、36のタイムボム最高です。38最高です。8000いけるかな。振り越し、ちょっと早すぎて。あ、でも8000いけそうだね。後半ちょっと伸びてきた気がする。ウェイ、ナイスループ。9000もワンチャンいけそうじゃないですか。
とりあえずもうワンフィーバーいけるけど、タイムボム欲しいね。9000届かず。8911かな。おー、じゃあまあ平均で言うと一応9000はいってるっすね。はい、っていう感じで、まあ普通にバチコリ強いんすよ。まあ、ただちょっとジャイロで手首がいかれちゃうのと、まあ、たあのスキル演出、まあ、かっこいいんだけどさ、すごいかっこいいじゃないですか。まあ、だけどその、まあ、演出の長さであったりとか、まあ、タイムボムで延長させての、まあ、コイン稼ぎなんで、まあ、効率はねそこまで良くないんですけど、まあそれでもね、優秀です。はい、まあ、ジャイロはね使わなくても一応万枚出せるんで、はい、まあ多分復活するんじゃないかなと思うんで、まあ出た際はですね、ゲットして使ってみてください。そんな感じで今回はこれで終わりたいと思います。またまだ何体か紹介できてないやつもいると思うんで、はい、まあ、紹介していきたいと思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録の方もぜひよろしくお願いいたします。それではバイ。